足の速さは才能じゃない、走りの学校、和田圭一です。さあ今日もこの素敵なジムにですね、ループス調布店様に来させていただきました。今日はインスタグラムとツイッターで非常にコメントが多かった。まさかこんな反響があるとは思わなかったんですけど、立候あの肩甲骨剥がし、和田圭一のですね、肩甲骨が動きがすごい動いてるぞということでですね、野球選手からも、子供たちからも、父さんお母さんからもですね、いろんなアスリートからもですね、アスリートの方々からも、どうやってそれやるんじゃいと、こういう反響いただきまして、でもやっぱりそれもそのはずで、専門的な現場というかで言うと、10年ぐらい前から、この肩甲骨の動きがすごい重要だって言われてきてて、例えばさ、大谷翔平選手、このね、立候すごい、結構すごい練習してるとか、トップアスリートの方が肩甲骨も腕じゃなくて肩甲骨、腕振りもさ、腕じゃなくて肩甲骨から動かすんですとか、マイケンさんとか、そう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 、マイケンさんもね、みんな肩甲骨に注目していて、でみんな一番ね最初練習するのがこの立候という、まあ、肩甲骨剥がしというものだったと。リーチラックスもね、このちょっとずつこの全部を全部一パターンでこう動かすんじゃなくて、うまくですね、体をこうモンって使いながらスタートしていると。でこれが野球でもね、野球でもあのね、強豪校行くとピッチャーね、肩甲骨から腕だと思って振りなさいとか、手だけで動くと振れない、肩甲骨から。水泳もそうですよね。だ水泳の人にはびっくりされる。水泳の人はすごいイメージあります。すごいよ、すごいよ。めっちゃ練習する、水泳の人で。これはでもね、全人類運動をねしていこうっていうのは圧倒的にやっぱ肩甲骨から動くって有利なんですよ。それをちょっと今日はね、皆さんにお伝えしたいと思います。さっそくやってみましょう。でまず完成形と言っていいか分かんないんですが、僕の立候補行ってみたいと思います。では立候補というのかというと、肩甲骨が立つと書くんですが、ここからこの肩甲骨がシューンって、うわぁ剥がれてんなあ、チーターとかこういう感じじゃない？あ、チーター剥がれてんな。でボルドさんのスタートとかもすごいよ、この時、その時のローイの時、ここの柔らかさ、これが大事だと。うわぁあれがさあこれが、でもね、実はね、これね、何がね、皆さんがすごいって言ってくれるかっていうと、これ1個だけじゃないんですよ。何すか？これ胸椎の動きも柔らかく出してる。胸椎ちなみにどこですか？え、背骨。あ、背骨がさ、このあの爬虫類みたいな、はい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 、ヘビが、うん、これが骨盤と肩甲骨でこう連動して動いてる。肩甲骨下げたらこういう動きなんだけど、胸椎の動きが入るとよりこう 3D というか、チーターの中でこういう感じ。チーターってここがすごい柔らかい、胸椎が、だから胸椎でブオンブオンってこう跳ねられる。この立候のやり方を伝えたいと思います。最初はね、これみんなできるから。僕のおすすめは、手をつくよりもここ分かる、ここでこう支えてほしい。いきますよ。まずこうじゃなくてこう、はい、でこの状態でグーッと押してみて、そうそう、あとでいけるわ。でここでグンとしか、あー、もうこれできる人できます、大体。もう一回グッて入れる、はい、抜く。でこれをもう一回力入れる。でこの時にポイントが、肘を曲げちゃうんです。肘は伸ばす、走りと同じです。膝が伸びるから骨盤を使うんです。肘が伸びるから肩甲骨を使おうとします。はい、もう一回。下落ちた状態で今度は右、左。そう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 。で、これ落ちた状態で、右。で、もう一回、左。で、右。剥がれてる感覚がまだないですね。あ、でもね、これはもうね、もう来てます、来てます。もうこれで OK。はい、上げて、下げて、上げて、下げて、下げた状態でぐーっと、この左にぐーっとずれた時に肩甲骨が、そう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 、で、反対、
これは基本ですね。でそ横行ったらその上下、横の状態で上下すると自分の肩甲骨が一番剥がれやすいポイントがある。おお、うまくなった。一気に変わった。上下して、上下して、上下、上下見て、横行くじゃん、はい、横行くじゃん、横行ったら上、あっそう、下、そうそう、出やすいポイントはない。前です。前あるでしょ。じゃあいくよ。はい、上げて下げて、そのまま左に肘を伸ばしたらずれて、あれ左手がだな、ずれたら上、下、あれ、あ、できなくなってる。止まってない、止まってない、止まってない。じゃあ右、あ、右うまい。右うまい。右ハマるわ。右ハマったらやっぱ右ピッチャーだからさ、で上下で、お、来てます。あ、来てます。ああ来てます、来てます。もう立功ですね、それは。立功、立功されてる。あ、左もできそう。右、右、右で学んだことを左に行く。体うまいから、そういうの。あ、来ました、来ました、来ました。これです、これですよ。はい、もう完全に来てる、完全に来てる。今できるようになってるもん。まずは指の骨折。そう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 。一回受けるよ。はい、そう、まずは上げ、つい、下げて、下ろす。あ、そうそうそう、いいじゃないですか。いけそうな気するけど、下ろす、下ろしたら横。あ、そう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 。そう、あ、まだ来てない、まだ来てない、ね、あ、こっちなんかそうな感じ。来そうな。いや、全然わからんだ。これどうすか、今。来てない。まだ来てない。来そうすか。来なそうだね。やり方としては、まず、四つ前になっていただいて、手はです、手のひらをちょっと僕は浮かせるのをおすすめします。で、上げたら下げる、上げたら下げる、上げて下げる、下げた状態で横にずれます。下げた状態で横にずれます。これをね、ゆっくりやってみてください。そうすると、どっかのポイントで、あれ、肩甲骨がボコッとなんか出てきたな、つかめると思います。で、ボコって出てきたら、今度それを上下、上に自分が移動して下に移動する。上に移動して、下に移動する。上げ下げをしたら、下げた状態で、横に移動したら、ちょっと肩甲骨がちょっと出てくるんで、出てきたところを今度、前、後ろ、前、後ろやると、すごい柔らかく、肩甲骨が、僕も十何年やってるんで、使えるんですけど、使えるようになってきます。皆さん、今日の動画いかがでしたでしょうか。肩甲骨を柔軟に、使えるように、これ本当誰でもできるので、やったら、練習すれば誰でもできる。最初からできる人はなかなか少ないんですけど、やれば誰でもできるので、ぜひ、一緒にやってみてください。秋水さんは宿題です。宿題です、はい、これよく Q&A。 ありがとうございます。プロ野球選手の走りが変わった東京ヤクルトスワローズプロ基本指導の動画ですね。はい、こちらに届きました渡辺正久さんですかね、はい、からのコメントです、はい、いつも拝見しております。左右差をなくす目的で踏み出す足を変えて練習することは得策でしょうか、はい、という。それは得策です。得策、もう即答で得策です。ぜひやってみてください、はい、僕もやってました、これ左右差をなくす、非常にこれは得策です。ジャマイカでもやってましたね。じゃあこのまま続けていって続けてください。これは得策です。で、これで左右差をなくすことを目的にしてやってもいい。はい、それが目的でやってみてください。なるほど。本数、例えば10本やるなら 5-5 がいいのか、いつもやる方で例えば7本やって反対は3本だけとか。で、時期によると思いますね。そのパフォーマンスを発揮する時期に、やっぱりとはいえもう試合前は得意な方でやる方がいいと思うんですけど、それが試合が遠い時期は同じぐらいやっていいと思います、うん、なるほど。ありがとうございます。渡辺正久さん、コメントありがとうございます。ありがとうございます。それでは次の動画でも楽しく走りを学んでいきましょう。バモス。